実は転校することになった。転校？うん。何をまたまた。言ってんの？またまた。冗談やめてよ。いや、それがほんまやねんな。仲間。高校3年生のこの時期に？そう、家族で引っ越しすることになった。え、それほんまに？うん。どうにかならへんの？うん、なんかもうこの夏休みじゃないとダメらしい。いやでもみんなと約束してた夏祭りは一緒に行けるから、なんかそんな暗い顔せんといて。ほら雪乃も笑ってよ、いつもみたいに。笑われへん。寂しすぎるやんか。今までずっとこの4人で一緒におってきたやん。このままこの4人で卒業しようって言ってたやん。でもそれはごめん。でも美咲が謝ることじゃないよ。家庭のやっぱ事情もあるしさ。そうそう、またこうやって4人でも会えるし、美咲のこと忘れへんから。ありがとう美咲。悲しいけどずっと友達だよ。美咲、いつでも遊んであげる。美咲、私たちは永遠だ。みんなありがとう。みんなのこと絶対忘れへんから。